こんにちは。図案を早く楽に写せる方法を探しています。今回はこちら、戸川工業さんのチャコエースムーンベールを使ってみたいと思います。ソフトトレーシングペーパー。これに専用のペンを使って図案を写して、そのまま生地にもう一度図案をなぞって写す方法です。30センチ ×50 センチのトレーシングペーパーが5枚入っています。こちら専用のペンです。こちらは水で消えるタイプです。もう一つ紫のペンがあって、そちらは自然に消えるペンです。パッチワーク、刺繍、トールペイント、刺し子、ちぎり絵、洋裁などに使う商品です。薄い不織布のような感触の素材は紙ってなってます。和紙よりは少し厚くて張りがある感じです。ツルツルした面とザラザラした面があります。早速使ってみます。図案の上にムーンベールを置きます。この時図案とムーンベールの間に透明なものを置くと図案が汚れないです。プラバンを挟みます。マスキングテープで固定します。細い方と太い方なのかな、同じですね。同じ、両側同じです。専用のペンで図案を写していきます。結構にじみます。これ反対なのかな、プラバンのせい。確かに結構紙に映ってしまいます。だいぶマシですね。間に挟まないとにじまないんですが、だいぶ映ってしまいます。和紙を挟んでみます。ザラザラした方を上にしてみます。和紙だとにじまないんですが、下にも映ってしまいます。ビニールシートを使ってみます。ややにじみます。プラバンの時よりは少しマシです。反対の面に描いてみたんですけど、同じぐらいにじみました。図案は汚れるけど、そのまま写した方が良さそうです。あとですね、図案をそのまま写すと図案が汚れてしまうので、トレーシングペーパーに図案を鉛筆で写して、それから専用ペンでなぞったんですけど、これなんか一緒にトレーシングペーパーの鉛筆まで写ってしまって、図案をトレーシングペーパーに写すときは鉛筆以外ボールペンとかの方がいいのかなと思います。ちょっともう一度やってみたいと思います。生地の上にこの写したムーンベールを置いて、同じペンでなぞります。2色ペンがあるんですが、同じ色のペンでなぞらないとダメなようです。写りました。結構にじみます。生地の下にも写ってしまいました。今面の薄手の生地に写したんですけど、いろいろ試してみたいと思います。裏返して反転しても図が写せるそうです。これは綿麻の薄手の生地です。生地によってだいぶ写しやすさが違うようです。リネンです。ぼやっとした感じの写り具合になりました。綿麻キャンバスです。こちらはかなり綺麗に写ったと思います。黒い生地に写してみたんですが、残念ながら見えないです。今回は戸川工業さんのチョコエースムーンベールで刺繍図案を写してみました。図案は早く写せると思います。図案を写す時にどうしても図案が汚れてしまったり、かなり使う生地によって写りやすさが違います。試しでペンで書いてみた通りの写り方になるので、一度生地でどういう風にこのペンが着色するか確認してから使った方がいいと思います。今回やった中で一番向いてるのは綿麻ですね。私は綿を使うことが多いので、ちょっとこの写し方は合わないかなというふうに感じました。
あとペンが青と紫と2つしかないんですが、これだと濃い色の生地には写せません。フェルトにも書いてみました。フェルトはにじみは少ないんですが、結構書くときに強く当てないとあまり写らないです。しっかり書き写せば使えそうです。フェルトにかけるのは結構嬉しいなと思います。最後に水で落ちるかどうかだけ見ておこうと思います。あっという間に消えます。トレーシングペーパーも繰り返し使えるということだったので消してみます。一気に消えます。ペンを変えてチャコパーアーティストで書いてみました。こちらはムーンベールに最初鉛筆で写して、生地にチャコパーで写したものです。こちらはどちらもムーンベールに写す時も生地に写す時もチャコパーで書いたものです。鉛筆で写すと図案が汚れなくていいんですが、綺麗に生地に写すことはできませんでした。チャコパーを使うと、これ綿の生地なんですけど、さっき綿の生地は滲んでたと思うんですが、綺麗に綿の生地でも写すことができました。生地の方は綺麗にチャコパ消えました。ムーンベールの方も鉛筆で書いていない方は落ちました。まず図案の上に保護する透明なもの、何でも大丈夫だと思います。これを置いて、その上にムーンベールを置きます。そしてチャコパアーティストで書きます。布の上に先ほど書いたものを乗せてなぞります。綿麻、綿麻キャンバス、フェルト、こういうのでやってみました。綿やリネンなどは綺麗に写っていて使えそうです。綿麻はさっきと違って逆に書きにくくなりました。ペンが細い分、なんか少し引っかかるような感じが書きにくかったです。フェルトは綺麗に写りませんでした。これはダイソーさんの白いペンを使って書いてみました。写すとき見えにくいんですが、なんとか書けた感じです。これはダイソーさんのまた別のペンを使ったんですけど、相性が悪いみたいで、布には書くことができたんですが、後でこういう風に滲んでしまいました。で、うまく写すには生地によってペンを変えた方がいいんではないかなと思います。これは、専用のペンではないので自己責任になります。綿麻はこのペンを使うと図案を保護することができて、図案が汚れずに描けます。これは綿麻とフェルト。これは図案を保護するとムーンベールに写るラインが滲んでしまうので、どっちかですね、滲んでもいいか図案を汚すのか、どちらか選んで使うといいかなと思います。濃い色だったら白いペン、図案を写すとき白いバッグだと見えにくいんですけれど、これでなんとか写すことができます。図案を保護してもやや滲むぐらいで大丈夫です。今日はムーンベールを使って刺繍図案を写してみました。簡単に刺繍図案を写せる良い商品ですが、使うとき注意が必要な点がいくつかあります。一つは図案からムーンベールに図案を写すときに図案にもインクがついてしまうことです。図案を保護したいときは透明なものを挟んで写すのですが、専用ペンはにじみが強くなりやすいです。これが紙から直接写したもの、クリアファイル、ビニール袋、プラ板、トレーシングペーパーです。それぞれにじみます。いい感じに写せる素材はないかなと思ったんですけれど、どれも似たような感じになりました。これぐらいの図案なら、これぐらいのにじみなら問題なく刺せるかなと思うんですけど、図案を保護して専用ペンでなぞるとあまり細かい刺繍図案は写せないかもしれないです。他のペン、例えばチャコパーでは確かに少しにじむんですけれど、専用ペンほどではなかったです。2つ目は専用ペンで直接ムーンベールに鉛筆ペンで描いた図案を写すとムーンベールについてしまうことです。紙に描いている場合はうっすらなのですが、トレーシングペーパーを使った時は写りが激しいです。鉛筆の HB、B2B ボールペンです。チャコパーではこのように写ってなさそうです。
なので専用ペンで直接ムーンベールに写すときは、ムーンベールに線を残したくないときは印刷したものを使う方がいいかと思います。トレーシングペーパーに書き写したものはあまりおすすめできないです。3つ目は素材によってかなり写りに差が出ることです。専用ペン以外はおすすめされていないのですが、素材によってペンを変えた方がうまく写せると思います。私が試した結果はこの通りです。専用ペンでは綿麻フェルトで綺麗に写すことができます。綿や麻 100% の布にはチャコパーが向いています。濃い色の生地にはムーンベールに写すときにとても写しにくくはあるんですけれど、ダイソーさんの水で消える印付けペンの白が一応使えます。一度目的の生地で書いて試してみて、にじみがひどいようなら他のペンを試してみるのがいいかなと思います。フェルトに綺麗に写せるのが便利だと思いました。ペンを変えてそれぞれの生地に合わせて使ってみたいと思います。最後まで見てくださりありがとうございます。それではさようなら。